ゲータチャンネル、今ちょっと一段落ついたということで、これからあのご飯にしていきたいと思います。で今日のご飯なんですけど、今この現場が青葉区内で、ちょうど青葉台の駅に有名なカレー屋さんのケンっていうところがあるみたいで、カメラ編集のしのちゃんが買ってきてくれたので、それを食べたいと思います。それがこちら、ケンカレー。ケンカレー、まだちょっとね、なんか見てないんだけど、よいしょ。うわ、うまそうじゃん。これはカレーだね。これはカレーです。いい匂いだ、カレーっていうのは。では、いただきます。ケンカレーね。いやー、しゅんちゃんも食べる。うん、チーズっぽい。あ、いいよ、もう何でも、うん、もう何でも、ありがとう。じゃあ、いただきます。これ、もうめんどくさいんで、もうぶっかけちゃいますね。うまそう。じゃあ、いただきます。僕ね、辛いのがそんな得意じゃなくて、家のカレーとかでもいつも翔太は意外と中辛と辛口みたいな。ね、僕は基本甘口と中辛がちょうどいいですね。うまい。なんかポークカレーか。ん？ポークカレーの中辛。ポークカレーの中辛。うまい。辛口はほんと食べれない。うまいよ。うん、ね、ポークがすごい柔らかい煮込んであって、うん、食べログのイーストカレー店で100選に選ばれてる、うん、すごいね。カレーね、1週間前ぐらいに食べた家カレー、うん、うまいね。今日これから親方が来るんですけど、まあ僕ちょっと道具借りてたので、それをわざわざ取りに来てくれるっていうことで、申し訳ない、ありがとうございます。そしたらさ、まだ終わってないんでしょって、無償でどっかめんどくさいとことか貼るよ俺とか言ってくれて、優しいね。優しいよね。俺さ、その天井の寸法が違うのですんごいへこんでたじゃん、うん、イライラもしてたしそれ知らないのにそんなこと言ってくれるしさ、やっぱいいところで修行したなって本当思う。本当に優しいよね。なんか建築家だったらお前独立したんだからちゃんとケツ持てよとかさ、ケイタもそうしなきゃいけない、ケツ拭けよって自分でね、あれ、まあもちろんそうなんですけど、うん、けどさ、今割と近くに現場終わったから、ちょっとまあ現場身がてらなんか貼ってないとこ、めんどくさいとこ貼り行くよとか言って、俺もほんと泣きそうになっちゃった。全部お願いします。全部はね、お金かかっちゃう。親方やっぱ高いね、一日来てもらうと。人によって違うんだやっぱり。親方とかは大体、うん、高いんだ。俺はそんな高くないよ。うまい。カレーはちょっと、店長悔しい。でも今日この和室とその隣の部屋全部貼るから、それだけじゃ取ってください。和室は壁そんなないんで、壁はどこが一番難しい。難しいというか、大変なの。クロスの種類によってやっぱり違うんだろうけど、そう、さっき貼ってたような、まあ、木目とかはやっぱ薄くて、うん、やっぱ貼るの難しいですね。気使いますね。でもここの家で言えば、まあ、階段の4メーター90とか
高さがあるんで、で階段はしごをかけて、まあはしごをかけてここに足場板っていうのをかけてで入れるんだけど、それが大変だったのと、重そうだもんね、壁紙のクロスだけでも重そう、重いよ、やっぱ重い分切れやすくなるし、うん、この現場最高夜11時前まで残業、でもまあ仕事があるっていうのは何でもねありがたいですけどね、本当に親方と健太の今の差は、やっぱり無駄な動きがないですね、やっぱりベテランの人ってそんな早くやってるっていう感じはしないんですよ、でやっぱ無駄がない分早く感じるし実際早いし、やっぱそれでいて丁寧で、やっぱ5年ぐらいのやっぱ職人がね、僕みたいぐらいが急いでやるとまあ破いたりとかなっちゃうけど、でももうね、逆に聞くけどさ、パッて見てさ、あこれはベテランの人が貼ったなとか、あこれ素人が貼ったなって分かんないでしょ、分かんないでしょ、分かんない、そういうことで、まっごちそうでした、カレーの件うまいよ。